さあ今日はどんな試合になるでしょうか。島根と滋賀のゲーム1、今ティップオフです。リングに当たった時はミッドケアが自分で取った。ビフォードのジャンプスリー、いきなり先制。ビフォードスリーポイント。ビフォード今度コーナーでスリー、2本目。今アンドいい形で打ったんですが落ちましたが、しかしニック・ケイがナイスリバウンドでビフォード3本目。3本目きましたね。3連発。そしておなじみのこのポーズ、安藤と柏倉、手をいっぱい伸ばす柏倉、しかし中に侵入している。安藤選手うまかったですね今のも。ビフォード打った4本目。これはもう全く躊躇がなかったですね。そうですね。この位置でトラビス、トラビスが今日の初得点です。強いですね。どんどん小沢です。ウィリアムスを使ってビフォードを取り入れました。すごい、言葉がないですね。ここで第1クォーターブザーが鳴っています。メガタックでレイアップに行きます。川端ついていました。ただトラビス見逃しませんでした。ニック・ケイ、安藤に戻っています。オマラがついていますが決める。ニック・ケイコーナーで待っていました。決める。スリーポイント。いい形ですね。阿部亮さんの速さが出て、白浜、安藤手に当たりましたがなんとかキープして、そしてニック・ケイのスリーに持ってきました。そしてトップの位置からビフォード6本目。もう落ちないですね、両選手。フェンスリバウンドで特に上回っています。そしてコーナーで待っていました阿部がジャックに決める。阿部選手やはり前節の勢いそのままに。白浜もスリーポイントがここは欲しいところですが、ここガドソンがつきます。3、そしてウィリアムスミカ、それを使ってこの中距離のシュート。いいですね阿部選手。ダメな選手、少しアグレッシブさが出てきていますね。さあこちらは島根のキープエア、安藤を決める。ペリミエーターのジャンパー、ニック・ケイと林ですが、ここはドライブしてこのボールだ。白浜選手、白浜選手素晴らしいダブルが。こちらは今日早くも3ポイント6本のビュフォード、ここはアシスト、2番のダンク。ここ今度はスリーポイントどうだ、決める。白浜 いいですね。白浜選手、そしてゴール下ニカが詰めて2回目連続、2点連続ダンク。そして中にペイントにアタックして、ここはトラビスでのパスを選択。トラビス振り返ってのスリーポイント、これこれ決まりました。白浜シュートですね。すみませんが、やはりトーのスリー、はい、ゲームは続きますので。そして場所を見出したいですね。トラビス決める。ニッケスプリン、そしてそしてまたダンク、素晴らしいですね。狙いすまして打ってきましたが、ゴボゴボになって再び安藤の足元に、そして後藤のジャンパー、スリーポイント。いいですね。安藤からゴルサに入れて飛ばしておいてから余裕がありました。ニッケイ、ダンク選手冷静ですね。またオフェンスでセカンドアタック決める。いいですね。安藤選手2本目を決めましたね。アタックしてのダイブ決める。いいですね。後藤選手もらって北川ゴール下を通ってパス合わせて飛ばしてこのレッツキョル選手、いいですね。冷静でしたね。はい、この島根のオフェンスポジション一つ取りたいですね。小坂がアタック、またレイアップ、いいですね。小坂連続得点。後藤のスリーポイントどうだ。これも決める。後藤選手おります。3秒、はい、1秒、ここでブザーが鳴りました。ゲーム1終了、97対56、島根佐野マジックが勝利しています。最後滋賀も、小沢選手の